大人気アニメボッチザロックを見てギターを始めた人、あの青春コンプレックスのリフ、多分こんな感じで弾いてしまって手応えがない人が非常に多いと思います。でもちょっとだけやりやすいやり方を今回の動画で学んでもらえればこんな感じで弾けます。はい、皆さんこんにちは、ギタリストのサトシです。今日もよろしくお願いいたします。今回は大人気アニメボッチザロックを見てギターを始めたけどもやめようと思っている、もしくはやめてしまったという方々に非常に見てもらいたい内容でございます。あの結論から言わせていただきます。主題歌である青春コンプレックス、あの曲なんですけども、あの曲は初心者向きではございません。まず第一にテンポが速い、そして難しいコードがたくさん出てくる。同じサビでも1回目と2回目でコード進行が変わってます。そして何より後半になるとキーが変わってます。正直上級者でも難しいと思われる曲です。ですので結局弾けなくてやめてしまった方とか、やめようと思ってしまった方なんですけども、それ全然恥ずかしいことでも何でもないです。それ当たり前の気持ちです。とはいえ、せっかく高いお金を払ってギターを買ったんで、ちょっとは弾いてみたくないですか。ということで僕からの提案として、その青春コンプレックスのリフをコピーしてみましょう。そして今回の内容でやっていただくと、とてもやりやすくて、しかも今後の糧となる内容となっております。皆さんで頑張っていきましょう。まず僕勝手に専門用語を使って言ってますけど、リフという言葉ですね。リフとはこのことです。すごく印象的なものじゃないですか。この繰り返し演奏される印象深いフレーズのことをリフと言います。リフレインという言葉から来ています。では早速このフレーズを弾いていきましょう。ではなくてですね、このフレーズにいきなり入る前に楽にできるようにこちらをやってみましょう。では最初のフレーズ、全部1弦の5フレットになっております。人差し指で押さえても、中指で押さえても、薬指でも小指でも、どちらでも大丈夫でございます。僕は人差し指で押さえます。そして皆さん、このピッキングの記号わかりますか？変な例え方しますけど、ホッチキスの芯みたいな、こんな感じの記号。これがダウンピッキングの記号です。そしてこの V の字になっているのがアップピッキングの記号でございます。この順番通り弾いてみましょう。はい、これできましたよね。多分ギターを初めて触ったその日の人でもできると思います。では次にこちらです。今度はダウンピッキングの記号にカッコがされていますね。そちらはダウンピッキングの実際に弾くやり方ではなく、ダウンピッキングの空振りでございます。空振りをしてその後にアップピッキングをするという感じですね。実際に音を聞きながら右手も見てください。いきます。このようにやります。この空振りが非常に重要となってきます。結構いらっしゃるのが、ピッキングは合ってるんだけども空振りを無視してしまって右手の動きがこのようになってる方、一瞬動きが止まってることですね。で僕のを見ててください。このようにやります。右手の動きは変わらないようにやります。変わってないですね。いちいちこうやって止まってないですね。もうずーっとこの動作でダダッタダダッタというリズムを刻んでおります。なのでアップピッキングを弾くときにこのようにただアップピッキングを弾くっていうだけではなく、ダウンの空振りの動作を入れてからアップピッキングをする。ただ単にこのようにアップピッキングをするんではなく、このようにダウンの空振りを入れた動作を2つで1つとしてアップピッキングします。でリズム的にはタッタじゃなくてんたんたですね。んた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 、このようにやっていきましょう。では3番目のフレーズがこちらでございます。今度はアップピッキングの空振りもあります。ですのでやり方としてはタうんうんタ、このようなイメージとなります。では次のフレーズでこちらでございます。次はそのダウンの空振り始まりですね。このようにこのオルタネートピッキングのこの規則性って言うんですけども、規則性に頼らず弾く人がいらっしゃいます。で正直言っちゃうと、
それで弾けるんでしたら、それは OK です。そして、それで弾けないんでしたら、頼るべきです。で、この頼って、弾いていくうちに、リズムの感覚が身についてきて、頼らなくても弾けるようになりますので、できなかった人は、最初からこちらの方をやることをかなりお勧めさせていただきます。で、今のフレーズなんですけども、9分始まりなので、メトロノーム鳴らしながらやると、こんな感じですね。いきまーす。ワン、ツー、スリー、フォー。今右手を見てただけでも結構リズムをね感じられたという方々が多いと思うんですけども、しっかりメトロノームに対して空振りをする、ちゃんとメトロノームにぶつけるように、こんな、なんとなくこんな空振りはしてなかったですね、じゃなくてこの空振りですね。これを身につけましょう。では次のフレーズです。こちらはかなり難しいですね。初心者の方には難しいと思います。連続3回空振りをして、4回目のピッキングとしてアップピッキングをする。で、初めて音が出る感じですね。なので、ん、た、た、ん、た、た、こういう動きですね。これもメトロノーム80鳴らしてやってみましょう。ワン、ツー、スリー、フォー。はい、では次に、最後のフレーズ、練習フレーズとしてこちらでございます。全部ダウンの空振りと実際のアップピッキングの繰り返しですね。で、こうやって譜面で見るとシンプルそうなんですけども、やっぱりだんだんメトロノームとかテンポに対してずれていってきちゃって、このアップピッキングがメトロノームと同じタイミングで弾いてしまうという方々が非常に多いので、しっかりとダウンピッキングで休んでから空振りしてからアップピッキングを当てましょう。ワン、ツー、スリー、フォー。はい、ではダウンピッキングとアップピッキングの、仕組みというものですね、リズムの関係性が分かったところで青春コンプレックスのリフを弾いてみたいと思うんですけども、一つコツがあります。コツはいきなり全部やろうとしないことです。正直ある程度ギターをやってきた人たちとかはフレーズとかって結構覚えやすいと思うんですけども、今まで音楽とか楽器をやってこなくて、楽器に関してはギターが初めてだっていう方々って結構ポジションすらね覚えにくいと思うんですよ。で、僕もそうだったので、ですのでその状態でいきなり全部覚えようとするとそれね結構無理がありますし疲れちゃいますし、何よりも嫌になってくるので、それは逆にやめましょう。ちょこっとずつでいいんです。ちょこっとずつやっていけばいつで全部つながるという考え方でやっていきましょう。では最初の4音だけやりましょうね。で、ピッキングの指定も書いてあります。まずは4弦12フレットダウンで弾いて、でプリングという技を使います。プリングはプルの進行形なので、指を引っ掛けて出す。12フレットに置いてある指を引っ掛けて人差し指で押さえている音を出すという技なんですけども、引っ掛ける意味なんですけども、個人的には引っ掛けるという感覚ではなく、ここの今人差し指で押さえている音を出すためにこの薬指でピッキングしてるってイメージですね。こうやって思いっきり引っ掛けると弦曲がっちゃう人多いですね。こうやってじゃなくて、もうこの薬指がピック代わりですね。こんな感じ でこの指でこうやってピッキングしてるイメージ。そうすると力をあまり入れなくてもクリアな音が出ます。ここまでいきますか。ダウンピッキング、プリング、そして次もダウンですね。そしたら2弦の10フレットアップ。もう最初ここだけでいいんですよ。3、4と間開けて全然大丈夫です。でもその際にも右手を動かしていきましょう。3、4、3、4、3、4、3、4。はい、次に、また4弦の12、10となりますけども、こちら休符が先に入ってますよね。先ほどやった練習フレーズの一番最後と同じですね。ダウンピッキングで空振りして、弾いて、空振りで、お休みして、アップ弾く。これだけです。んた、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 ん
タンタン。で、これができたら初めてくっつける。そしたらフレーズの弾き方っていうのはさっきの練習とか今のこの青春コンプレックスのまあ一小節目なんですけども、リフの一小節目でまあ分かったと思うんですね。ダウンの起伏とかまあ仕組み的なものですね。オルタネートピッキングの仕組み的なものが分かったと思うので、でこれで最後まで説明しちゃうとやっぱね動画長すぎちゃって皆さん疲れてしまいますので、今回ここで終わりたいと思います。でですね、動画の一番最後にこちらの譜面を貼り付けておきますので、そちらをまあご覧になっていただいて練習していただければと思います。今日もありがとうございました。お疲れ様でした。ではまたすぐにですね、レッスン動画をアップさせていただきます。ぜひチャンネル登録してお待ちください。よろしくお願いします。ではまたお会いしましょう。どうもありがとうございました。お疲れ様でした。